右手にある道路に前向き駐車するため自宅前付近で停車していたら、前から車が来てジェスチャーで下がれとやってきました。自分の家に入るのに毎回ストレスが溜まっていますと、さっと入って終わるのに強引に直進してくる人がとても多いです。こういう時余裕、狭い道ですれ違うのが左の前のかも。それだったら、家の前のとこまでもう自分が来ちゃってる状況なら、ウインカー出しちゃうとかね。こうさ。だからこういう状況の時に、自分がもうさ、だからこういう状況になってきたときに、自分がもうこう、車庫のとこまで来てる状況。だから車庫に対して相手より自分の方が近い状況であれば、もうここでウィンカー出しちゃう。右に。だからこうやって前向きで止めるっていう状況になると、当然左側に寄らなきゃいけない状況なんで、左に寄ってると向こう側がこう来て、そのね、突っ込んでくるやつもいれば、下がれっていうやつもいるでしょ。であれば、右にウィンカーを出して、相手に自分が右にここへ曲がりたいんだよ。で、もし相手の車がこう、わからないような状況とかであれば、もう自分はもう入るっていう状況であれば、パッシングしてあげるとかね。パッシングをして、ウインカーを出しといてパッシングをして、私はここを曲がるから待っててくれっていうようなことをこう、相手に教えるっていうことも必要になってくるかもしれないよね。うん、何もせずにこうやって待ってると、ガーってこうやって来て、狭いから、例えばこれがあんまりね、左の感覚がっていうことだと、あんまり寄れてないっていう状況になると、こうなった時に、お前が邪魔だから下がれよっていうふうにこっちがアピールするっていう人も出てくるんだよね。だからこの人からすると、悪気がない可能性もあるんだよね。ここに入りたいかどうかっていうのは、この人は知らない可能性もあるわけだ。近所の人なら、この車はここの家の人だからって言って待ってたりするよね。なんか僕の家なんかでも、あ、この人前にいるからって言ったら、ちょっとゆっくり行こうかなとか。で、前走ってて、もうミラーで見ると、後ろから、ああ、あの人だなって思うと、じゃあ左に寄って行ってもらってからしようかなとかっていうことはするから、車見るとさ、ご近所さんだとわかるから、そういうのはあるけど、来ちゃう人っていうのは多分こう知らない人だと思うんで、そうなると、ここに入るっていうことを知らないから、ここに入ることを教えてあげる。だからまずは右にウインカーを出す。そうすると、まっすぐな道路なのに、ここで右にウインカー出してるってことは、こっちに行きたいってことでしょ。そうすると、ここら辺に車庫があったら、ここに入りたいんだなっていうことがわかるんで、そしたら待ってる可能性があるよね。だから自分がもう行くんだったら、逆にパッシングをして、こう動いてってあげる。ウインカーを出して、パッシングをして、ぐっとこう入ってく。っていう。作業をする。これが逆に、まあ、こういう状況になっちゃったら、まあね、こっちの方が近いんで、そうすると、こっちは来ちゃうと思うんで、まあ、その場合だとちょっと状況は違うかなと。相手に自分がどうしたいのかっていうのを教えてあげる必要があるかなと思うよ。うん。うん。だからタイミングがさ、だから相手に自分がどうしたいのかっていうことを、教えるっていう作業をちょっと考えてあげるといいかなと。うん。だから今自分が多分ただ待ってるだけになってるんじゃない。そうすると相手はただ待ってるだけだとしか思わないと思うんで。うん。ハザードを出すとここに止まってると思うから逆に逆効果になって向こう来るよね。そんなとこ止まるなよって思われちゃうかもしれないよね。であれば右にウィンカー出して、私はここ入りたいんだよっていう。アピールの方がいいかもしれない。うん。うん。ああ、そうなんだ。させられた。相手の車は道が少し広がった人の家の敷地に入ってすれ違っていきました。だからその時にもう自分が曲がるそこまで来てるんだったら、逆にもうそこから動かなくてもいいかもしれないけどね。だって家に曲がりたいって言って右にウインカー出してるわけじゃんね。確かに直進が優先って言っても、そういう場面は直進が優先とかうんぬんじゃないからね。片側一車線とかっていうわけじゃないから、4メーター道路でしょ。すれ違うのが大変な状況なわけだから、
だから車が絶対いない方がいいわけじゃんね。だからそこでなんでウインカーを出してるのかっていうことが理解できないっていう人もやっぱそうやっているんだよね。うん。だったらまあそういう状況になってきたら、まあやっぱドライブレコーダーちゃんとつけといて。うん。だってそこでバックしてなんかぶつけたりしたら、自分のせいだからね。だからそこで自分がもう、と思ってバックするとかっていう心構えならいいけど、それがもう、納得いかないっていう状況であれば、下がらなくてもいいかなって気もするけどね。だから僕はそういう状況になったら、基本的にはまずいかないね。ウインカー出してんだったらね。うん。それで突っ込んでくるっていう人は、まあ、年齢いってる男性とかなのかな。だからまあ下がらなくてもいいかなって気はするよ。だからそこで相手の車が道が少し敷地に入ってすれ違っていきました。だからバックしていったところで少し広がったところでっていうことになるわけでしょう。だからその車がそこをよく走ってるっていう可能性はあるよね。だから家の近所ではないけど、その道をよく通ってるっていう人だったら、その手前のところがちょっと広いっていうことが分かってるっていう前提だから、お前が下がれっていうことで多分突っ込んできてんじゃないかなと思うんだけど、逆にもうそこのエリアを通り過ぎちゃってる状況なんで、で、なおかつそこから自分は曲がりたいわけじゃん、家の方にね。であれば、そこは、下がらなくてもいいかな、曲がるっていうことで。いいと思うけどね。ただそういう人は納得いかないから多分文句言ってきてクラクション鳴らしたりする可能性は出てくるんで。だからまあそういう時の心構えだけしとくっていうことと、ドアロックをきちんとかけとくってことと、ドライブレコーダーはつけとくっていうこと。だって多分その人通るんであれば、また出会う可能性はあるよね。だからそこら辺まで心の準備をしておく。じゃないと、難しくなる可能性はあるよね。ただその現場の状況がわかんないので、その道幅の状況ぐらいしか僕には今わかんないので、だからそこがどういうシチュエーションだったかっていうところの、まあ具体的にこうの方がいいっていうことは、その状況だとなかなか言いづらいところはあるんだけど、もう曲がる家のとこまで来てるっていう状況であれば、そこで下がらなくてもいいかな、とは思う。ただ道路なんでね、まあ、そこら辺があれなんだけど、前にちょっと話したのが、駐車場なんかだと、駐車をしてる車の方が優先になるんだよね。だから前にちょっとライブで、駐車する車がバックしてきて、後ろから入って、コンビニに入ってきた車がバーンってぶつかったっていうような事故の話があったんだけど、その時でも、駐車してる車の方が優先ということで、後ろで待って止まってた車の方が悪いっていう話だったね。保険屋さんの話ではね。だからまあ、それがね、道路なんで、なかなか微妙なところも出てくるかもしれないんだけど、ただ私は駐車するっていう意思を表示してるんであれば、そこは相手に待ってもらうっていうのでいいと思うけどね。理不尽な人いるからさ。負けないで。だから家の前に来たら、ザードの負けないでをかけるとか。で、奮い立たしていく。ちょうどいい時に、負けないで、みたいな感じでいくとか。だからそこら辺はやっぱり、譲りすぎるとね、相手が調子に乗ることはあると思う。負けないってことかな。しかないね。相手がもうそういう人によると、もう微動だに動かないとか。だからいつでも警察呼べるような準備しとくとかね。そこは、した方がいいかな。だからそういう状況は、僕だったら多分下がらんな。終わったら、そういう状況だったら、日中とかだったら、向こうがこうやってわーってくるんだったら、もうこう、こうやって、俺はここ入りたいんだって、こうやって。だからお前下がれ、つって。下がれって、こっち先にいるんだって。それでも、あーって言うんだったら、お前、OK、って。もう頭来たら、もうそっから動かんよ、多分。
うん、だからそこで停車してしまってるところがあるのかもしらんよね。もう曲がろうとしちゃった方がいいかもしらんよね。うん。だからウィンカーを出して、もうこうやってプッと曲がる姿勢を取っちゃう、こう。もう、こうやって、クッとこう。うん。ウィンカーを出してクッと。だから曲がる状態でパッシングとかをすれば、もう待っとけっていう形になるんで。だからここで、その、もう完全に止まってる状況でパッシングをすると、逆に来いって言ってる形に取られる可能性があるんで。だからもう、ここの相手の距離で自分がもうここでキュッと止める。だからいつもハンドルを切るタイミングっていうのをきちんと自分の中でしっかりさせといて、焦らずにもうそこでウィンカーを出して、もう来ててもこう行く。そうすると多分鳴らしてきたり、パッシングしてきたりするんだけど、そういう時になんだお前みたいな顔しとけばいい。うん。じゃないとそういう人わかんないからね、本当に。うん。普通が通用しない。だからさっきの子供を抱いてるのと同じで、一般常識が通用しないでしょ、全く通用しないんだわ、何言っても。うん。そしたらもう、ある程度こっちがもう強引に行かなきゃいけない場面っていうのすごくあるんで、だからそこは、うん、やんなきゃいかんかな。だよね。であれば、ガーってシャッター開けたときに、向こうから来てるのがわかれば、こうやってちょっと待ってっていう、意思表示をする。しかないかな、それだと。うん、自分が降りてる状況だったら、ちょっとごめんなさい、つって。ちょっとごめんなさい、つって。こう。もうね、ほんと年配の男性はね、ほんと通用しないんだよね。全く通用しないから。もっと常識通用しないから。うん。だからね、常識で喋ると、すごく疲れる。通用しないと思った方がいいよ。うん。もうそのぐらいの気持ちでいい。だから本当に、そういう状況になって、イライラしたりなんかすると自分がすごく負けるじゃん。ヘトヘトになって疲れるじゃん。じゃなくて、もう向こうは本当に全く通用しない、哀れな感じになっちゃってんだなぐらいに、だから逆に自分が見下すぐらいな感じでもいいんで。うん。ああ、かわいそうだね。あんなこんな風に突っ込んじゃってかわいそうな人なんだね。あなたね。って、なんか心が狭くてかわいそうだよね。かわいそうだね。思って。僕なんかそういう風になった時には、かわいそうな人なんだなって思うようにしてるもんね。そうだね。うん、頑張ってみて。うん、哀れな人だな、ぐらいに思って。逆に、だから見下してあげていいよ。向こうが見下して見てると思うから。高齢の年配者っていうのは、自分の方が運転経験が長いから、だから特に女性の方とかって見ると、自分の方が運転うまいからお前が下がれみたいな感じなんだけど、逆にお前の方が運転うまいんだったらお前が下がるって話なんだよね。お前のが下がれるだろう。そうなんだけどね。うん、だから昔ながらな感じでしょ。うちもそうだけどさ。だけど近所で知らないんだったらまあいいよ。その辺はそんなに気にしなくてもいいよ。まあ嫌がらせとかもあったりするかもしらんけど、もうその辺は、もうしょうがないかなって思うもんね。逆に。だからまあそういうのはちゃんとドライブレコーダーに撮っといて。うん。で、ドライブレコーダーに撮っといて、もしそういう状況になったら、そのドライブレコーダーの映像を僕にちょうだい。ここで流すから。で、晒してさ、みんなで晒し物してさ、笑ってやる。なんかすっきりするでしょ。